皆さんこんにちは、ベリアルです。今回はちょっと見た目を変えてみました。これから以前のモデルと時々使い分けることもあるかもしれませんが、よろしくお願いします。またいつも動画を見ていただきありがとうございます。当チャンネルはまだ開設したばかりであり、現在は漫画紹介を中心に動画を更新していますが、まだ何をやろうかいろいろと手探りをしている状況です。そこでまずはアニメニュースと漫画紹介を合わせて動画にしてみようと思います。本当に試行錯誤中の状態なので、今後はメインチャンネルの方にもニュースをアップしたりいろいろとやってみようと思います。ややこしくて申し訳ございませんが、お付き合いいただければ幸いです。それでは動画本編へ参ります。皆さんこんにちは、アニメニュースのお時間です。直近の気になったアニメや漫画のニュースをお届けいたします。最新の週末の映画動員ランキングが発表され、先週1位だったアニメ映画銀魂ザ・ファイナルを抑え、再び鬼滅の刃無限列車編が首位に浮上したとの情報がありました。300億の男となった煉獄さんが400億の男となることができるのか非常に気になりますね。これに対し私は煉獄さんとのことです。次のニュースです。山口翼先生の漫画ブルーピリオドが今年アニメ化されることが発表されました。ブルーピリオドは絵を描くことの楽しさに目覚めた主人公を中心に、多くのキャラクターとの青春や悩みを描く人気漫画です。現時点では放映開始日の詳細などはまだ出ていないようですが、続報に期待ですね。これに対し私は、私も生まれ変わって意外を受ければリア充にと供述しています。次のニュースです。アニメ無職転生異世界行ったら本気出すが非常に面白いと巷で話題です。私も視聴しましたが、2話目にしてすでに神作確定してませんか？そして本作は作画もストーリーももちろん面白いのですが、なんといっても声優杉田智和氏によるナレーション、心の声が非常にハイクオリティで面白さを援護しています。ちなみに主人公のママジェニスが可愛すぎて、私もこのままによぎゃりたくなりました。これに対し私は、すまない、ただちょっと母乳が欲しくてとのことです。本日の漫画紹介のコーナーです。本日の漫画はこちらコーヒームーンです。コーヒームーンは電撃魔王でボタンモチト先生により連載されている、俗に言うループものというジャンルに属する漫画です。この物語は主人公であるピエタが土砂降りの雨の中、黒髪の少女に、あなたはいつまで同じ屋根に歌い続けるつもりなの？と問われる場面からスタートします。ピエタはいつもと変わらない日々、幸せな毎日を送ることを心情に生活しており、いつしかループ世界に入ってしまいますが、ちょっとの幸せをかみしめながら同じ日を繰り返していました。がその状況を変えてしまったのがこの黒髪の少女、友人のダナエです。彼女と過ごす楽しい日々がいつもの幸せに新しい彩りを加え始め、ついにはダナエも同じ毎日を繰り返すようになってしまい、そこから二人の生活が変わるというお話です。お話自体も楽しいのですが、コミックスの表紙や作中のコマからもわかる通り、少しゴシック調な作りの街並みとキャラクターデザインがよく調和しています。また作中全編を通して降り続ける雨の表現や背景の建物などの書き込みも大変素晴らしく、漫画を読んでいるはずが絵画を見ているような気分にもさせてくれる、とても良い漫画です。現在コミックスは2巻まで発売されており、作者様によると3巻で一旦お話の区切りがあるようです。ループが収束するのか、それともまた別の結末となるのか、非常に気になるところですね。皆様も気になったらぜひ読んでみてくださいね。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。